はい、その牛一生懸命、マリオカートやります。よろしくね、って感じで。はい。今日ちょっと、午後で疲れております、私。はい。って感じで、ちょっと、少々憂鬱な、ちょっとマリオカートになると思いますが、まあ、最後まで見たってくださいって感じでよろしく。はい。一旦相手を取るわ。一旦相手を取って、まあ、こっからこう行くかな。こっからこう行こうかなって感じなんですけど、よ。木野さんか。まあ、どうせ一旦、あそこで、あっこで金に取って、よいしょ。あー、じゃあ、おい変なキロすんじゃねえよマジで。ちょっと最悪なんだけど、どこで吐くかなんだよね。多分もう緊急のテーブル確定演出で入ってると思うから、よいしょ。はい、よ。まあ、一旦ガキ行くか。ガキご一緒つかつして、どうしようかな。ちょっと、後ろがマジでやべえから、ちょっとやめてくれよ、それ。あー、なんか全部消えてる。全部消えてんの超ラッキーだから、ああもう、本当に無理だそれはもういいや。もうバグボで一旦待って、あ、強いよ。あ、強いよ。ここで入れちゃう。さすがにここでね、どうなの？どうなの？あ、どうなの？あ、どうなの？めっちゃ伸びるやん。いや、思った以上にめっちゃ伸びる。で、その赤さんやばくて、よいしょ。まあ、キノコ引いてくれればいいかなって感じ。想像の斜め上を行ってしまった。なんか出てくれない？あ、想像の斜め上を行ってしまった。え、どういうこと？は？あー、行かれたー。おーい、はい。ムーンリッチハイウェイ。やります。やります。はい。ゴゴン。どう立ち回ればいいのか全くわかりません。って感じで、まぁ、ちょっと、前にいてみようかなって感じしかしないんだけど。よいしょ。はい。よいしょ。よいしょ。危ない。危ないって、本当に。本当に危ないって今の。マジで。もう、本当にやめてくれ。本当に、もう。あ、まあ、板つこうてよ。はい。ほんとうまい。いや、なんかこの出し物の配置変わるのほんとやめてほしいよね。毎回思うんだよね、俺。だからこういう飛行ってね、タイムアタックとかしたくねえんだよ。いや、わからんか？あ、例えばミュートシーとかさ、あそこニスクの練習するためだけにさ、みんなやると思うんだけどさ、なんか俺はね、それやりたいとも思わんのよ。なぜなら、この VS のね、ダッシュボードの配置が、このな、はい、変わってしまうから出会ってね。なんか強くね？え？強くね？よくね？アイテムのインフレを着てるってこれ。まあ、出し棒乗っていきましょうか。ちょっと壁に寄り添っとこうかな。あ、危ない！危なくて、ここで交換して、よ。しっかりダブル交換しながら、クラ吐いて、これ買ったよ。あるよ、これ。これあるよ。ケツ防御入れて、ミスった。あ、最高。ガチ最高。まあ、まず金に取って。よっ、オッケー。このまま前逃げるよ。え、ガチでこのまま前逃げるよ。どうしようかな。まあ、こっから行くべ。はい。はい。交換して、どうしようかな。もう、道なり走るしかない。もうそれ以外の選択肢はないよ。テストパクられたけど、相手を取って。誰っすか今日の実況憂鬱って言ったやつは、本当に。アホですか。はぁ。さあ、というわけで、DKJ、やります。というわけで、はい、打開です。いやー、もうスターテーブル入ってないのとてもだるかったんだけど、まあいいっすよ。木野さん出るんで。まあ、ちょっと、次2のアイテムで、まあ、サンダー引きに来てな。サンダーじゃねえ、バカ野郎。サンダーじゃねえんだよ、俺の求めてんのは。危ない。オッケー。よし、オッケー。危ない。危なっかしい。ちょっと、これ弱いから、すぐで入って。いらないね。とてつもなくいらないね。ちょっと、まあ、そういうつもりじゃないんだけど、赤を投げといて、よいしょ。まあ、9で割れるのは多いし、緊急のか。いやー、そうなんだ。この距離で緊急の出るんやな。よいし
危ない。はい、天才。天才プレイングなんだけど、この距離に離れとるから、ワンチャンいけるんじゃねえかって、欲張り。天才。いやー、そういうことじゃないんだよね。まあ、しっかり、まあ、この際だから、しっかり CD 決めてアシストも入れて、下手くそをカバーしていく。はい。OK、いいよ。まあ、6で割って何が出るかだよ。この処理最近超ハマってんのよ、俺。スター引いた。これ、どうしようかな。ニノさんケアで入れて、見たいところであるね。普通に。まあ、使って、6割超意識して、6割。OK、ダブル公開して、テナ引いて、これあるよ。これあるよ。6割意識しまくった結果がこれ。ここで入れる。どうなんすか、これ。いや、いらん。いや、いらんけど、いやー、どうなんかな。まあ、一旦間処理決めてで。一旦間処理決めて、前の緑気をつけながら、ちょっと走っていきたい所存なんだけど、もう前の緑2つ、いらんって、あははは、もうそうよな。当たり前だけどそうだよね。ただ6割はさせていただきます。素晴らしい。強い。強いよ、これ。強いよ、これ。危ないよ。危ないよ。耐えてほしいよ、さすがに。あー、ミスター危ない。あー、振ってしまったけど、ダブル前耐え。ナイス。4か、4で割るんか、それ。あー、一旦入れて、はい。3で耐えていただきたい、私。しまいて、バチコリしまいて、2位なの、これ !2 位なんだ。ほほー、最高。ピーチガーデン、ワイということでやっていきます。はい。ピーチガーデン、もう打開でしょ。かかんない。打開でしょ。あのな、あの、打開ない。どっからどう見ても、打開、あらゆる角度から見ても、あの、打開でございます。はい、よろしくお願いいたしますって感じで、ちょっと危ない。危なくて、で、とても危なくて、とても危ないなら、その、危なっかしくないような、一回りしていきたいんだけど、ああ、危ない危ない危ない。危ないんだけど、これ9A な。この順位で耐えときたい、と、所存でございますが、どうしようかな。まあ、まず金取るよ。まず金取るよ。おらんな。まあ、一旦金取るよ。いや、もうこれ即で入れて。いや、金も取るやんだ。いや、止まらんとくか。まあ、10位で割っては正味嫌、嫌いというなんて言ってやんからな。ちょっと、あれはやばい。あれやばい。あれやばいんだけど、まあ、アウト受けてればね、まあ、なんとかなる。はい。アウト受けてれば、なんとかなります。被弾に関しては。って感じで、どうしようか。まあ、さすがにな。まあ、さすがに止まってみるで。やばい、やめて。オッケー。しっかり取って、あー、もう入れる入れる。もう、さすがに入れる。もう、カクテルサンダーテーブルに入ってるから、ちょっと待ってよ。オッケー。ダブル交換して、あー、すぐ。だよね。だよね。めっちゃ古きやしたんだよ。だけど、緊急なもん、マジどうしようもできない。もう、距離的にね、落ち機能も不明やんだし、もう、噛まれたし、もう、即入れる。てことは、ニノさんで、ニノさん手前でサンダー出たってことは、もう3周目ないと考えていいよ、これ。いやー、止まらねえでおくか。止まらねえでおくか。止まらないで、キラ引いた。これ、ロンキーまで持ってくる。サンダーないから安心して走っていいんだよ、これ。はい、危ねえ。しっかり被弾避けて、こっちに行って、どうしようかな。お、緊急の、いいんじゃね?ただサンダーはもうないから、まあ安心して走れるんだけどね。安心して走れるんだけど、ロンギーぶっ刺して、どうなれ持ってくれるか。果たして結果は?どうなの?返して!あれよ、これ!買ったよ!買ったよ、これ!さすがに買った!これは、誰がなんて言うと買った。買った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 !よっしゃ天才的な回、これがカーストレート高いだー。1位ありがとうございます。シャー